写真拡大。3日のスプリンターズ S で6着に敗れたダノンスマッシュ、オス6歳、立東安田隆之厩舎、父ロードカナロアは、昨年制した香港スプリント G1、12月12日、シャティン芝 1200m を視野に入れる。安田隆市長教師が5日、立東トレセンで完敗です。馬は絶好調だったんですが、オーナーと相談してですが、香港スプリントに行きたいと思っていますと。